ご視聴ありがとうございます。KK です。本日はひまわりの花を描いていこうと思います。花びらや花芯の描き方、色紙に描く方法や簡単な雲の描き方を解説しています。飾り方のヒントなども紹介していますので、最後までごゆっくりお楽しみください。ひまわりの花の描き方は、まず二重の円を描き、中の円から外側の円に向かって放射状に花びらを描いていきます。上下左右の花びらを先に描くとバランスが取りやすいように思います。花芯は中央と花びらに接しているところを暗くすると立体感が出てきます。ひまわりの葉を少しハート型になるように描きました。こう描くことによって葉が上に向かって広がっているように見えるのではないかと思います。それでは絵の具で描いていきましょう。使用した色は黄色、白、オレンジです。筆は平筆の12番を使いました。この筆は100円ショップで売っていたもので、4本1セットで100円でした。思いのほか使いやすく、今回はこの筆で描いていきます。筆を動かす時のイメージです。筆を立てるようにして途中は押し付け、最後はまた立てるようにしてストロークをしています。逆向きのストロークも同じようにします。ひまわりの下絵に実際に描いていきましょう。バランスを取る目印として上下左右の花びらをまず描きます。そして間を埋めるように他の花びらを描いていきましょう。全体に花びらが描けたら、さらに重なっている花びらを描いていきます。花びらの色は白っぽくしたりオレンジを強くしたりして、自分の好みの花に仕上げていくと良いと思います。花芯を描いていきましょう。焦げ茶と黄色を使い、この硬い毛のブラシで描いていきます。筆の半分以上が黄色、焦げ茶はコーナーに少しだけ取り、筆になじませていきます。焦げ茶色を外側にして、花びらと接しているところに色を落としていきましょう。ぐるっと回るようにして円を描いていきます。この筆も100円ショップで購入、5本で100円でした。今度は中央に焦げ茶が来るようにして小さい円を描いていきましょう。白をコーナーに取り、花芯全体に色を落としていきました。葉は緑と黄色を筆になじませ描いていきました。葉の輪郭がギザギザした感じになるよう少しずつ描き進めています。筆を横に滑らせることで葉脈の感じを出しました。この描き方で色紙に絵を描いていこうと思います。使用する色紙は100円ショップのダイソーで購入した3枚で100円の色紙です。青と白を混ぜ水色を作り、色紙全体に色を塗っていこうと思います。使用するのは3センチ幅のハケで、これもダイソーで購入しました。ハケにたっぷり絵の具を取り、色紙に塗っていきましょう。ハケを動かす方向を一定にすると綺麗に仕上がると思います。縁取りの金色を出したい場合は綿棒などで拭き取ります。絵の具が乾かないうちに拭き取ると楽に拭き取れます。下地の絵の具を乾かして絵を描き始めましょう。色紙の真ん中にひまわりを描いてもいいと思いますが、今回はひまわりを片側に寄せて描こうと思いました。半分見えているひまわりと4分の1見えているひまわりです。描き方は先ほど説明した方法と同じです。ただ
下地の色が白ではなく青色なので花びらの発色が違ってきます。色の出方を意識して描いていきましょう。白と黄色のダブルローディングや黄色とオレンジのダブルローディングなど色に変化をつけてストロークしていくと楽しいです。発色が弱いと感じる場合は何回か色を重ねると良いでしょう。花芯は描いていない部分を合わせて円になるように意識します。色の出方が薄く感じる場合は何回か色を重ねましょう。オレンジや白の絵の具をのせ、花芯の色に変化をつけてみました。葉も一部見えているだけですが、描き方は先ほどと同じです。簡単な雲の描き方です。指先の内側に絵の具を取り、その絵の具を描きたい場所にいくつか置きます。盛り上がった部分がある場合は絵の具を潰しすぎないようにしてなじませましょう。下の方をかすれさせると雲らしくなっていきます。使う指は中指の内側が一番ふわふわして雲が描きやすいように思います。では色紙に雲を描いていきましょう。雲の下のかすれた部分はここでは絵の具のついていない薬指を使っています。飾り方のヒントです。今回色紙に描いたこの絵をキャンバスの上に乗せて飾ろうと思いました。そこで使用したのがコクヨから出しているひっつき虫という製品です。軽いものなら壁に穴を開けずに貼ることができ、何度でも使えてとても便利です。壁に飾るときにとても重宝しています。今回はキャンバスに色紙をくっつけてみました。いかがでしょうか。自分で描いた絵を飾って楽しんでみてください。最後までご視聴ありがとうございました。高評価ボタン、チャンネル登録とても励みになります。よろしくお願いします。また感想やリクエストなどございましたらコメント欄に書いていただけるとありがたいです。ご視聴ありがとうございました。